皆さんこんにちは。シンガーソングランナーのすいです。1日2日みつかです。はい、ということで皆さんお尻を使って走る動画見ていただけましたでしょうかね。すごいたくさん再生していただいてですね。もうありがたい。みつかくんに本当ありがとうってたくさんねコメント届いてるんですけども、あれですよね、Wi-Fi 切らないともったいないぐらいのコメント。ただで聞いちゃいけないと思っててね、そんなコメントもいただきましたけれども、ということで私も少しずつこうお尻を使って走るってどういうことなのかなって分かり始めてはいるんですけど、この先、ここのこう真下に戻したその先で結構足流れてますよとか蹴ってますねとか、そういったことを結構言われ続けてきたんですけども、それをどうしたらそうとかそれの意味とか分かんない人多分たくさんいらっしゃると思うんですよ。その辺をですねお伺いできたらと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ今前回やったのがここの足を体の真下に下ろしてからどうするかっていうところで、いくつかポイントはあるんですけど、まず大事な、いつも言ってるようにお尻を使うこと、でどうしたらお尻を使えるのかっていった時に、ここの後フォローするっていう言い方が合ってるか分かんないですけど、ここの後にここで足首で最後ピヨーンって結構蹴っちゃう人多いじゃないですか。よく蹴っちゃうってあったと思うんですけど、それをしちゃうと足首が伸びるとここが進むこの利得距離があるんですけど、これをこっちで賄っちゃうんですよ。ここが伸びきらずに、こっちで代わりに伸ばしちゃうので、お尻よりもふくらはぎを使っちゃうんですよね。蹴って走るってどういうことかちょっと聞いてもいい？蹴って走るのが、地面を離すときに足首で押しちゃう。足首がこう低屈背屈っていうんですけど、足首を下に下げるのが低屈、でこれが低屈です。これが低屈。これがダメです。ダメ。逆にこの状態で足を背屈させた状態、上に固めた状態で離しましょう。そうすると、ここで伸ばしてた分が、ここで背屈させておくことで、こっちが伸びるんですよ。その時間。こっちが。なので、お尻が余計使えます。わかりやすい。ここで離すだけです。だからこの動きの時もこうしないで。下に下げるなって言ってたのはそれです。こういうことね。足をこの上げた時にも常に足首下げるなって言ってたのは、ここの離すリッチの時にこれができるかです。その分ここが伸びる分お尻が余計使いますよっていう仕組みです。多分今日も分かりやすいです。よかった。分かりやすい。結構ね蹴るって分かってるつもりだったところがあって、すごい分かりやすかった。そうです。それなんで蹴っちゃダメっていうのはそういう意味です。ふくらはぎが過剰に使われて逆に太くなったり疲れやすくなったりします。ふくらはぎがドキドキしてます。もう使い続けてきたので39年。パンパンですか？かなりちょっとでも間違えると私パンパンになりますね。それです。それが多分なので、まず意識としてこれは1個入れていってほしいなと思います。これで動き作りの時も全てなんで足首を意識っていうのは、このためにこうやって離してください。でいうのがまずこれ1つ目のポイントです。じゃあ2ポイント目ということで、さっきとほとんど同じなんですけど、今は足首じゃなくて次は膝もです。膝も同じ原理です。最後この時にここで膝をピュって伸ばしちゃったり、この時にこっちに曲げちゃったりすると同じようにこっちの動く部分が少なくなっちゃいます。なので最後ここにある時も膝をこの角度で固定したまま、足首もこの角度で固定したまま離します。最後に膝でこう引っかいたり、この伸ばしたりはしないです。このまま離しますっていうところがポイントの2つ目で、固めなきゃいけないんですけど、じゃあそこでどうやって離すのかっていう足を、っていうところでもう3ポイント目にすぐいっちゃいます。で3つ目のポイントが足の引き上げ方、よく流れるとか、足をこうなんかこうお尻にこう後ろに回してるとかいうのは多分よくある言い方だと思うんですけど、それがないように足をまっすぐ引き上げるんですけど、引き上げ方って分かりますか？分かってないところがすごいある。どんな感じでイメージ？そうだね、どういう感じでなんか私は、だからあんまり後ろのこと考えてなかったかも。なんか今は結構お尻使って反発もらって進むってことを結構考えてたから、そうねももを上げるってところがあるから、もしかしたらちょっと浮いちゃってんのかもしれない。そこの私の今の課題はちょっと浮きすぎちゃうっていうところがあるんで。そこもじゃあその足の上げ方が結構これ僕が意識してることなんですけど、
綺麗な足の上がりって、まあ言うなら足がこう後ろに巻きもせず、はい、足が変にこう前に上がったりもせず、はい、っていうところでじゃあどのくらいかっていうと、まあ、このぐらいが多分適切なんですけど、はい、両足を横に置いた時にこのまま逆足を沿うように足を上げてみる、はい、見てください、はい、この上げ方ですね、はい、この上げ方が一番ここから直線上に足を前に持ってこれるんですよ。あーはいはい、この上げ方で体を倒して、足が後ろにある状態でさっきの意識で、逆足を沿わせるような意識をするとまっすぐ綺麗に上がってきます。なので、足の上げ方は逆足を沿わせるこの感覚を身につけてください。そうです、その足の上げ方です、はい、でこの時も足首はさっきのように下げない、はい、そういうことですね、はいはい、そうです。足首を上げたまま、はい、そうです。足首上げたままだと、はい、ここが使えるんだ。腸腰筋がすごい使えます。はいはいはい。お尻も押す時に使えて、このまま足首上げたまま上げるんで、はい、こっちのふくらはぎの筋肉とかを使わないんですよね。なのでここの腸腰筋で引っ張る形になります。はい、あ、全然この感覚違う。はい、違います。こう上げた時ともう違います。こう上げた時のここの使い方が全然違う。もうここにギュッと詰まる感じがある。これがいいとこ使えている証拠です。そういうことですね。この腸腰筋とか逆この腹筋のこの横の下の方とかにグッときます。はいはい、全然違う。これが足の上げ方です。今すぐ試してみてください。本当に今全然違う。全然違います。これとここでもう詰まり方が違います。詰まり方が違う。これがいい上げ方なので、これを普段からいつももも上げとかもいつもこうしっかり足首下げないで言ってたのもこれが原理で、なんでもう普段からもうもも上げの時もずっとこう足首を上げたまま、かつこの逆足を沿うように、はいはいはい、っていう感じです。そこで常に足を直線上に上げるというのを意識してください。わかりました。はい、はい、いきます。ちょっとやってみます。はい、足重っ。杉さん、もう一個上です。もう一個上。もう一個上にここまで引き上げれます。わかった。今もうここの下の方で足踏みしているので、もう一個ここまで、もうここが詰まるさっきの感覚、さっきの感覚までゆっくりでいいんで持っていきましょう。はい。ここまで。もう一個上げる。もう一個上げる。本当にね。いや、私あと腸腰筋が弱すぎるのかな。ここで引き上がんないんだと思う。そうなの、そうなの。それができる。なんで引き上がんないの？まあ多分使ってないからっていう。そうなんだよね。トレーニングで使ってればそれが筋トレになってきたんですけど。そうだよね。それが使えてないので、ぐっとここまで引き上げます。そうですそうです。そこだけ意識していきましょう。で今足がここまで上がってるの分かりますか？直線上に上がってますか？上がってない。そうですそうですそうです。そっか。そうです。それが大事で、今足首ちょっと下がったじゃないですか。はい。それを意識しましょう。そういうことか。足首上げて、そうです。もう本当にそれ辛いんですよ。でそうすると足が上がらなくなるんで、もう一個頑張りましょう。そういうことで？はい。はい。これができてないのが今の走りの課題。はいはいはい。これが逆にできるようになれば、もっとそういうことだよね。だから足が上がらないんだよね。そこで多分上がってこないんですよね。上がってこない。ここまで上げたい。僕も上がんない方なんですけど、ここまで上げたいです。ここまで止まってるじゃないですか。それをなんでグッとグッと、でそうするとやっぱ前に出やすい。こうやって、はい。でこっち上がっちゃうじゃないですか。じゃなくてここで引き上げるんですよ。すべてこれができれば、でそれすら上がらないっていう。で上げると足が前に出ちゃうっていう難しい、もう意識作りからかなと思いますっていうのと、まあそれなりにやっぱ腸腰筋が弱いとか使い方が分かってないとか、多分ね、私腸腰筋の使い方が本当に分かってないと思う。なのでそこのまあ意識とこういう動き作りで正しい動きを一回体に染み込ませるっていうのができたらいいかなと思います。沿わせて足首を下げない。そうすると上がんないのでもう一個上にそうです、あそこです。今一番いいです。今まで一番いいです。はい、その使い方です。ここまでいきます。沿わせてで足首下げずにそこまでもう一個
そうそうそう、そこです、そこです、そこです。引き上げた方もお腹の下の方と腸腰筋をグッと使います。で足首が下がっちゃうので、そうです、頑張ってください。そうです。これさ、これで筋トレになりません？足首硬いのもあんのかな、理由。私足首硬いんだよね。逆に足首硬い方が動かないので、そっか。多分それよりももうこの癖がついてるので体に染み込んでる。そこを使って動かすっていう指令になっちゃうのか。はい、そうそうそうです。もう腸腰筋。そうそうそう。あ、そうです。そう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 。一番いい、今一番いい、一番いい、一番いい。そうです。はい。それをもう自然にこうやり続けるっていう。自然にこれむずい。最初はここからですね。はい。一番最初のこの段階をやるだけでかなり効果あると思います。全部の課題がなんか見つかりましたね。一気に。そうなんですよ。このゆっくりで足首が下がっちゃうっていう、これがふくらはぎを自然に使っちゃう。めっちゃ使いまくってるもんな。はい。で右足もそうです。上がんないんだ。はい。多分後で動画見たら余計わかると思う。いや上がんないんだけど。上げながら。僕はできてますよね。多分だいぶ。はい。はい。はい。だんだんすごい。もう最初と運動の違いです。本当に。はい。もうそうするとここの腹筋かなり筋肉痛になりますよ。うん。はい。あ、いい。で今これで体の上、上半身の体勢も今どんどん整ってきてるんですよ。マジで？はい。全然綺麗な全然自分で分かってないんだけど。もう今これ綺麗な状態です。これです。ランニングはこのまま前に傾くだけです。はい。はいはいはい。今一番今まで見た中で一番いいです。その体勢と姿勢と。はい、これでもっと上がればいいんだね、はい、本当は。これでもうそのままこの感覚をどんどんこうリズムよくランニングのリズムにしていって、でそのまま体を倒していくだけです。っていう感じです。いやめちゃくちゃ良くなってます。本当？はい。一番ハマってますね。はいはいはい。ドンピシャだった。はい、今日水川先生ありがとうございました。ありがとうございました。いや意識してこなかったからできなかったことなんだなっていうのをすごい感じました。意識ってめっちゃ大事なんですよ。よくこの動き作りすればこうなる、この動き作りはこうなるっていうよりもまずは意識なんですよ。どう自分がなりたいか、その上でそういう動き作りがあるんですよ。ただ動きだけ真似しても意味ないので、しっかりそれをこの意識作りが分かったっていうことは今日かなりの進歩だと思います。いや本当にね、毎回思うのよ。子供の頃に教えてほしかったって。そうなんですね。このままずっとやれてれば何十年やってますからね、その動きを。何十年だって私ね、いつもね階段登りよりも結構登りよりっていうか階段登るの結構苦手なのよ。この足が上がらないから結構階段苦手だったんだけど、最近少しずつね体の使い方分かり始めて、階段ってこんなに楽に登れるんだっていうのが分かってきた中で、今日の動きは本当にこの辺使えた。使えます。はい。でそれを最初は逆にきつい動きになっちゃうかもしれないですけど、ジョギングだったりとか、試合以外の場面でこう試していくと染み込みやすいので、しかもジョグなんてその50分60分走るわけじゃないですか。これを60本って60分意識し続けるって相当だと思うんですよ。相当効果になるというか、で日常からも歩く時からここをちょっと意識したりとかでかなり変わるので、どんどんもう忘れないようにしてほしいなと思います。もうぜひですね、鏡の前でやってほしい。私のことを笑ったあなた。みんな笑ってますよ。絶対みんな笑ってる。絶対笑ってる。私のことみんな笑ってます。いいよ。私のこと笑った後に自分のことも笑えるから本当に。客観的に見てくださいっていう多分みんなできてないと思いますよ。はい、なかなかこれは難しいと思うので、鏡もしくは携帯で撮ってみるとかやって、ぜひですね自分の進化をね楽しんでいただけたらなと思います。はい、ということで本日の動画が良かったよという方はぜひですねグッドボタン、そしてチャンネル登録まだの方はチャンネル登録ぜひお願いします。そして三塚くんのですねチャンネルも概要欄に、三塚くん情報も概要欄に貼っておりますので、ぜひご覧になっていただけたら嬉しいです。それではまたうたらんチャンネル三塚くんのチャンネルでお会いしましょう。またね。やってみよう。